ツンバイクなんでね。愛は3番目。寝がかりしづらいけど、ブリブリしすぎる。ああ抜けた。なんか塩が当ててる。巻きにつくのが早い。もうだいぶ浮き上がってきた。ブレーキギリギリまで立ってるけん、ギリギリまで頑張って攻める。抜けた。あ、いたのか。
根がかり？潜った？根がかり？止めましょうか。3番目届いたかな。違った、カサゴや。カサゴ釣れた。にゃー、カサゴ。カサゴ釣れました。はい、OKです。はい、ありがとうございました。メタルマル 28g あげます。おお、めっちゃ飛んだ。
マンハッタン。とこ刺さってもらわない。あー、目いってもてる。わかった。はい、ゴッツンバイブ 14g にブリーデンのブレードチューンをつけてみました。で、愛は前から3番目、根掛かりしづらいように3番目使ってます。ちょっと投げてみます。なんか釣れました。ちっちゃい、ちっちゃい。なんか釣れたけど、なんだろう。わあ、ちっちゃい。大きい。そう、ちっちゃい。オッケー、そうでした。今ボトムを切らないようにちょっとしゃくり上げたら、やっぱり磯が釣れちゃいました。バイバイ。すぐそこがブレイクなんですが、どうも投げたあそこはこう出てて浅かったみたいなので、深いとこ投げたい。深いとこ投げたい。こっち投げていいのかな。それでも浅い。なあ、はしゃごー。よいしょ。よいしょ。ブレイクの際から。ボトムギリギリでカサゴが来てくれました。今はボトム切らないように、なるべくリフト&ホール、あんまりしゃくり上げないように使ってみました。
痛い痛い痛い、ごめん痛い、口壊れてない、大丈夫、靴待って、忘れ、バイバイ。よし。ここはよく来るゴロタの浜です。おりゃ。10メートル沖ぐらいにブレイクが入ってて、かなりきついブレイクなので、そのブレイクを攻めずに、その前までをボトムを切らないように攻めていきます。何がいるとあれ、はい、塩は干潮、土干潮、ほぼ動いてない感じですね。いろんなとこ回ってきたんですけど、動いてないのでここに動いてきました。いつもここは、土管町で潮止まりでもポロポロと旗が釣れるところです。今ちょっと当たった、わあ、なんかおるね、今ちょっと水面騒がしいので、中層から表層、たたまきで攻めてみます。うん、何もなかった。おう。あら、特に表層も問題なかったので、またボトムを攻めてみます。よいしょ、
おお、やっとった。出ました。あこちゃん、ブレイクのちょっと向こうでかなりボトムのフォール中に食ってきました。ありがとうございます。今度からは